お疲れ様です。ヒーロー参上クレンジャーのヒロです。いつもご視聴ありがとうございます。今回は加藤の N ゲージ寝台急行温度を引っ張り出してきました。鉄道や鉄道模型に関しては全くの素人ですので、内容や言い回しなどに誤った表現が含まれる可能性がありますので、そこのところはあらかじめご了承ください。寝台急行温度は京阪神・広島間の夜間輸送力増強のため運転を開始した寝台急行列車で、1961年に大阪駅・広島駅間で運転を開始しました。1962年には運転区間を下関駅まで延長。1964年に東海道新幹線開業に伴い、新幹線連絡急行としての役割を担うため、新大阪駅始発となりました。1968年10月からは、七浦を吸収する形で、京都駅・広島駅間も設定されましたが、こちらは寝台急行ではなく、座席車も連結。この列車は1973年10月から廃止となる1975年3月までは定期列車としては初めて12系客車が使用されました。列車名の温度は広島県呉市の本土と倉橋島の間に存在する海峡、温度の瀬戸に由来しています。鉄道ファンでもないのに N ゲージに手を出したのは、皆さんお察しの通り、松本零士先生の銀河鉄道999に登場した39号が原作漫画と劇場版では C62 の48号機という昭和の国鉄で実在した車両だと知ったことに始まります。最初はマイクロエースというメーカーが銀河鉄道999の車両をセット販売していたのを見つけたんですが、時すでに遅し、発売されて数年経過していたため、市場には高額転売品しか見当たらない状況でした。で、実在した車両なら通常モデルでいいじゃんって思って探していたら、運よく加藤から再販のアナウンスがあったため、これを逃したら次はないと後先考えずに買った感じです。鉄道や N ゲージには特に興味がなかったにもかかわらず、牽引機の蒸気機関車を4両も購入しました。お目当ての白国には選べるナンバープレートが4種類、25号機、28号機、34号機、35号機。しかしながら48号機のナンバープレートは付属していませんでした。それもそのはず、同じ白国型でも細部に違いがあり、中でも目立つ違いは前輪の形状。48号機の第2前輪には水かき付きスポーク車輪が使われていたようなのです。ただ、この部分は松本零士先生の原作漫画ではスルーされて描かれていたみたいです。僕は昭和39年生まれなので、蒸気機関車に引かれる列車に乗った記憶が結構あります。ホームから客車に乗ろうとした時、買ってもらったばかりのブカブカの靴が脱げて落ちてしまったのを駅員さんが火ばさみを使って拾い上げてくれたり、トンネルに入る前に窓を閉めず梅煙が目に入り大泣きをしたことも。あれってただ煙いだけじゃなくて、砂粒みたいな粒子状の物質がいっぱい混ざっているからめちゃくちゃ目が痛いんだよね。そういえば39号のモデルとなった白国48号は1967年昭和42年10月1日の常磐線全線電化で糸崎機関区に転属してきました。そこから寝台急行温度や秋を牽引しつつ普通列車の牽引も担っていたみたいなので、もしかしたら白国48号牽引の客車に乗ったことがあったのかもしれません。そんなことを考えていたら
そのことを知らずに劇場版銀河鉄道999を見に行った当時の中学生の自分に教えてやりたくなった。その機関車、昭和42年から廃車される昭和44年までの間、呉線を走っていたんだぞってね。これは呉線が電化された後のことだけど、子供の頃に通っていた小学校が山の中腹にあって、その下を鉄道が走っとったんよ。坂道の掃除当番の時、鉄道を自転車をしながら歩いてるお兄さんたちがいたのよ。興味本位で「なんしょん」って声をかけたら、大学生の友人同士らしく「国鉄がストしおるけ電車が走らんのじゃ」って教えてくれたんじゃけど、ストって何って聞き返したら、ストライキよって答えてくれたけど、何のことやらわからんまま、お兄さんたちはトンネルの中へ消えていったんよ。ということで、今回の動画はここまで。動画が面白いって思ったらチャンネル登録と高評価、コメントなどもお願いします。それじゃあまた次回の動画で。ヒーロー参上、クレンジャーのヒロでした。バイバーイ。